はい、こんにちは。こんにちは。今日カメラマン宮下がやっております。よろしくお願いします。はい、お願いします。じゅんです。ゆきです。実はですね、じゅんちゃんにお友達のゆきちゃんを呼んでいただきました。ちょっとしばらく進行しますけれども、はい、PGA さんがゴルフデビュープログラムっていうのをやってまして、はい、まあ、ゴルフやったことない人たちに、はい、レッスンをしてもらってラウンドデビューしてもらうってまでのプログラムをやってるんですね、はい、確か全部で5回レッスンをして、ね、ラウンドレッスンもしてクラブのレンタル代も全部入ってゴルフ代も29,000円。で、すごい安い。まあ、実際どんなもんかっていうことをお伝えさせてもらうっていう役職をいただきましたので、はい、プロやろうじゃないかと。ゆきちゃんはまだ何歳だっけ？22になりました。ゴルフは一応ラウンドは行ったことあるんですけど、うん、まあ、スコアは150台です。まあ、一生懸命数えられるぐらいぐらいです。誰かに教わったってことじゃない？楽しんでやってます。楽しんでやってます、うんうん、前に進んだみたいな。よろしくお願いします。では今日見てもらって先生に来ていただきましょう。金本先生です、はい、先生お願いします。よろしくお願いします。全部で5回で初心者の方をお教えするというのは、はい、結構なプレッシャーでもないですか？そうですね、短い感じはしますけど大丈夫です。お、はい、すごい。ご家族が皆さんゴルフするんですけど、うん、お父さんが120だっけ、120金ぐらいにならないと一緒に行ってくれなくて、ラウンドに。おじゃ、ちょうどいいじゃん、120金。はい、頑張ります。じゃ120切って、お父さんに認められましょう。はい、頑張ります。よろしくお願いします。よろしくお願いします。もう一回やりましょう。クラブと上に持って、バットを右手で握っちゃいます。左手離して、バット回して、で全部閉じます。ここがちょっと膨らむように。で親指と人差し指でできる PGA のスクールはここ Y 字と言いますが、はい、みんな V 字とか Y 字とか。この Y 字の Y の手っぺんをここの文字のところに合わせます。こうです。はい。これ理由後で説明します。でこのまま開かずに下ろします。開かずに握ります。はい、まあ後で直しますから基本的に小指、薬指、中指の3本で力が入っているところどこって、まあこの3本ですね、最初は。で、右手離していただいて、この小指からグリップの打ちました、グリップエンド指に入れて、小指からで、今度右手で失礼みたいな感じで、この字にまで、はい、でここ第二関節のところを曲がったまま願います、はい、で右手の薬指と左手の人差し指をつけます。余った小指は乗っけてもいいし絡めてもいいです。インターロッキング、オーバーラッキング、インターロッキングでこのまま左手の親指を隠すようにバン。一応グリップはそんな感じ。理由もちょっと説明しますけど、でこのままちょっと構えに入りますが、今日は小さいスイングをするので、小さいスイングはあんまり足広げなくていいので、足片足入る分ぐらいまで、これスタンスイッチで、右のつま先は打ちたい方向に対してまっすぐ直角向こうに打ったりしたら、つま先まっすぐ、左のつま先がやや開きます、はい、こっちに回転する。でそのまま一回おへその前で止めていただいて、膝曲げずに、で今この前傾してますけども、この角度を変えずに膝ちょっと緩めます。膝曲げますとこうなる、こうなっちゃうと体が使えないので、前傾キープしたまま膝緩めます。でここのグリップエンドは左内もも前。ちょっとこの棒ちょっとこうなるんですね。でグーが縦に1個スカスカ入るぐらい。これ結構腰きついけどこのままちょっと頑張ります。でここまで少し体を持ってます。そんなに、はい、それでね、逆に腕のラインまっすぐなるぐらい。これ大事、左が自然にまっすぐ、右がターンが大事です、はい、で、
アイアンはシャフト、このシャフト、棒のところは斜めになってるね。こうやって当たるようにできてる、はい、こうやって当たるようにできてる、はい、きつかったー、きつかったー、はい、で、じゃあなんでグリップこう握るかですよ。なんで今言ったなんか、なんかこう別にいいじゃん、これでコンマ何秒でスイングは終わりなくて、しかもボール丸いですよね、ボール丸いから4センチぐらい、このものに直角に当たらない限りまっすぐ当たる、直角に返ってくるであろうグリップをしてあげないと、こんなやつやっぱこんななったりとか、そのためにこのグリップになってるんですが、なんでそれになるか、ちょっとクラブ下に置いてください、はい、で、さっきの片足1、スタンス1、お尻を置いた方、手を前に出した本当にグランプ、本当にグランプ握るとこの Y 字が右肩です。グランプしたのになってくると、まあ、Y 字が右肩から右の首筋に向かって右手は私こう握るとでもグランプしたらこうでしたよね、はい、こうやって戻りやすいから握っちゃう。あ、なるほど、なるほど。逆にすごい深い人、はい、グランプしてこうだったから左行っちゃう、はい、なので、今の自分がブランとしたこの角度で握ってあげることが大事。親指と人差し指の間、あんまり立てない。まずはこの三角形ちゃうんですけど、はい、まあ、そのなんとなく今、これっていう感じのなんか違和感あるじゃないですか、初めてだから、はい、ここがしっくりくるように、はい、なるべく5回でしっくりくるように、はい、やってみましょう、はいはい、よく右に行っちゃってたんですよね、はい、こうなってたかなって、いつも。グリップが、右肩がダメだったんですけど、気をつけます。さっきのスタンスの幅が1ぐらい、1ぐらい。片足こう。はい。で、やっぱり、グリップこの形。これで、そこのキーのところを左右対称、7時、5時ぐらい。はい。これでちょっと当たるようにする。構え大事ですね。手と構えが。そうそうそう。やばいかも。今肘ね。ですよね。楽しい。良かったです。はい。右上の。こっち曲がったの？左も曲がる。っていう左右対称感で、それちょっと意識して一回すぐにしましょう。なんか手首がグラッとなっちゃいます。もうちょい強く握ってもいいかも。そしたら、はい、ね、楽しいですよ、ね、いいよ、うまいうまい、すごい、50ヤード、完璧。今まで多分すごいこうやったり、こうなったり、こうなったりしたんですよ。だからまっすぐも飛ばないし、距離も飛ばなかったんですけど、もうこの正しい位置のおかげで、ですよね。すごい。そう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 そ
ちゃんとグリップとついてる。はい。あ、覚えてきましたね。そうです、そうです。背中が目標方向。まあ、腰が45度ぐらい。腰張りすぎる。一応こんな感じ。ちょっともう一回戻します。もう一回フルショットの方。一番上トップ。で、皆さんの場合、体がそんなに硬くないはずなので、左の足浮かないから。浮かずに股関節硬いと浮いていいけど、地面と手小さいするから大きく気温になってくる。これはあの個人で練習しても必ず小さいする。ちょっとそこ忘れずに。はい。はい。ではまた次回もしてます。どうもありがとうございました。今日はお疲れ様でした。お疲れ様でした。ゆきちゃん見違えるようになったと思うんですけど、どうでした？気持ちよかった。こんなに飛んだのが、はい、初めてで、いやすごいなと思いました。先生の教え方が。とんでもございません。先生があります。あるあるのダフりとか右に出るが何も起きなかったのがすごい。いや、もう想像以上にすごかったです。本当ですか？よかった。こうやった時のグリップが、ちょっとまだ正しいグリップわからないかなと思って。グリップ正しくすれば意外とまっすぐ行くかも。はい。あと体は柔軟性あるんで、多分覚えるのはすごい早いかもしれない。はい。ポイントは特にあのちゃんと PGA のカリクレームが残ってあった。PGA のカリキュラムがすごいと。はい、そういうことも。いや、先生すごい。なんか、ゆきちゃんが自分で考えて、こういうフェイスにしたらいいんだなっていうのができてたので、なんかこう、先生も、はい、こうやって持ってとかじゃなくて、理由を。自由、そう、理由があったから、はい、このクラブフェイスが、っていうのが一番しっくりきました。その理由まで教えてもらったので、なんで今まで右行くんだろうとか、なんで飛ばないんだろうってこんな力出してるのにって思ったのが今日だけでも解消されました。はい、ね、はい、自分で練習してもできそうですね。そう、はい、そうできますね。自分で練習できます。はい、プチプチ行こうと思いました。はい、ぜひ行って上手になる。練習していきます。はい、はい、じゃああと4回ですけれども、はい、ラウンドに向けて頑張りましょう。はい、はい、今日はありがとうございました。ありがとうございました。ちょっと気づいたことがあって、ゆきちゃんの服がちょっと、ね、露出度高めですね。見てる方が恥ずかしくなっちゃう、はい、だったので、はい、襟付きとかの方がいいかもしれない。はい、まあ、普段動きやすい格好でいいと思うので、はい、よろしくお願いします。はい、はい、チャンネル登録、高評価、よろしくお願いします。コメントも待ってます。